はい、ワンタチャンネルでございます。いつもね、ご視聴いただきありがとうございます。今日はね、パン焼き器が来ましたので、パン焼いてみたいと思います。これでございます。パナソニックの、パン焼き器、赤いパン焼き器。じゃあね、やってきます。やってきますって言ってもね、聞きながらやるんですけど、まず何やるのこれ。開けんのこれ。やり方をね、あれこれ抜けんの、これ抜けないの、ここがこうやるとちょっと取れる、ここにポッチがついております。入れるときも斜めにしてこうやると、ということですね。はい、次どうするの。じゃあ中にね、小麦粉か何か入れていきます。めんどくさいな、結構ね。これに 250g 入れていきます。強力粉、北海道夢力。はい、 250g 入りました。バター15、14、ちょっとついてるからね。ここ15にしよう。15に高く入れるとラインミスト以外は全部入れるんだ。かさと、これ砂糖だね。これがね、スキムミルク1個が 6g。 塩 5g 入れます。塩 5g 入れます。水190だって。冷たい水を入れた方がいいということで、氷入れます。じゃあこれでね、セット完了です、ね、セット完了でございます。よし、できた。じゃあ閉めまーすね、これとりあえず閉めて、ここにドライイーストを入れると。最後にね、ドライイーストというのを 1.4g、 0.0 になったので 1.4g 入れます。1.5 でもいいか。ここに入れればいいのか。どうなってるの、これ深いな、浅いんだ。じゃあ 1.4g イースト均衡に入れます。メニュー1、メニュー1、はい、ほんでスタート。これであとはね、美味しいパンが焼けましたって合図がね、
切りの合図が来ると、こうですね、今ねスタートをしましたので、あとは自動でねこうやって出来上がってくるのを待ちます。分かった、これね書いてありました、所要時間4時間50分ということで、5時間ぐらいしないとねパン出来上がらないということなので、出来上がったらまたね、撮りたいと思います。5時間後です。たまにこういうねなんかガタコトガタコト言います。3分前になったんでね録画してます。3分前、ね、標準、練り、寝かし、発酵、焼き、今ね焼きが点滅しております。ね、もう5時間近く経ちます。できた、できました、完了。この後なんかあんのか、もう開けていいの、熱くないかな、あ、結構熱い、結構熱いです。じゃあ開けます。さあここか、お、熱い、熱いけどちょっと我慢して、何回も教えてくれるの、はい、じゃあ開けます。おー、焼けております。ね、美味しそうに焼けました。じゃあこれでね持ちます。あちゃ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 、これでいい、これがポンってやればひっくり返る、出てくるね。パンね、焼けました、美味しくね焼けました、いい匂いがします。熱いけどちょっと食べるか、せっかくだから、せっかくなんでねちぎって食べます。熱い、いただきます。パンだね、パン、間違いない、パチ、熱っ、パンがね、出来上がりましたね、美味しいパンがね、出来上がりました。今日の動画がね今日のパン作りが参考になったよという人ね、ぜひね、グッドボタンで応援してください。じゃあね、ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。